おはようございます、コウハです。結構あったかいですね。気持ちいいですね。今回ですね、最近出まくっている、ハマりまくっているダイソーのトラベラーズ風ノートですね。こちら本当にこう触ってて心地いいです。マックを持つ時もちょっとそばに置いてですね、これを触れながら仕事をするとまた心地よい感覚になります。皆さん、ダイソーさんにも手を触れました？売ってる時はパッと、何も感じないかもしれないけども、このノートを育てるということを考えるだけでちょっと認識が変わる感じがしますね。今回はですね、本物のトラベラーズノートのように写真を貼ったり、何かこうチケットとかレシートを貼ったりですね、よりトラベラーズノートのように使うとどう感じるかというものをちょっと試してみたくてですね、やってみます。ではスタート。はい、本当に気に入っていますね。こちら何がいいかといいますと、このまずはこのサイズ感、本当にちょうどいい。手を置いた時にですね、サイズ感、そして質感ですね、気持ちいいです。そしてこの雰囲気もいいですよね。そしてこう開けた時に茶色があって、支出表が書ければですね、こちらも付けております。そして仕事絡みがあって、こちらはですね、スケッチを書いていますね。いろいろ感じたことをですね、書いていこうかなと。まあこの横向きでですね、なんかいいなという写真とかコメントを入れたいと思います。よくですね、新幹線に乗ってもそうですけども、こういう薄い雑誌、情報誌がありますよね。こういったものでですね、あ、こういう街があるんだとか、いろいろな、まあ、見ていてこういう経験もあるんだとか、あ、こういうこともしてみたいなとか、なんか新たな発見っていうのも本当にちょこちょこ感じるんですね。これすごいですね、スターバックスですって。気持ちよさそうですね。こういったものをですね、見ながら、まあ、いろんなとこにまた目標を立てていきたいなとか、夢とか詰まったものをこちらのノートに育てたいと思います。こちらも前に紹介したハサミですね。非常にこれ切りやすいです。ちょっとパラパラと見ていきましょうか。すごいですね、ここ気持ちいいですね。こういうもの行ってみたくなりますね。バリ島ですか。シーズン有名ですね。本当に自然の中ですね。ちょっと何枚か切ってみたいと思います。ちょっとこれすごいので撮ってみましょうか。普通はですね、カッターで
ますが、ハサミの心地よさっていうのがですね、また朝に本当に気持ちいいですよ。こちらもすごいですね。これハートになってますね。海に浮いてるのでしょうか。切ってみましょう。小刺し、まあ、いくつか溜まっている時にですね、時間があればパラパラと見て何かこう吸収したり、また憧れるものがあればこういう感じ方をしてるんだなっていうのも勉強になります。 YouTube とか見てるとこういう植物ですね、すごくまたやってみたいなとありますね。このキッチンハーフっていうのもね、すごく憧れてるんですよね。なんかこうテラスとかで育てて少しこう摘んで紅茶に入れるっていうようなルーティンが心地よさそうですよね。だけどちょっとまた勉強しないとですよね。楽しそうですよね。このコーナー結構載ってますね。そうそうそう、こうやってね、ハーブティーとね、朝食ワンプレートが憧れますね。こういうのもちょっと、まあ、憧れの一つで、これとこれをちょっとカットしてみますね。もちろんカットするときは裏面をチェックして大丈夫な紙面で確認してからですね。紙を切るという動作、非常にまたこれも心地いいですね。まあ、ほとんど仕事だとカッターとかで切りがちですけども、このハサミでこう切る心地よさ、いいですね。こういう自然の中でとてもいいですよね。絵描いてますね。はい、今回数点カットしてですね、こちらをまあどう張り込むかっていうのも楽しみの一つですね。はい、早速貼っていきましょうか。まずはこちらですね。これはもうこちらと
さいないので、これになりましょうか。なんか貼ってる時もやり楽しくなりますね。文面も残して時より読むのもいいですよね。どうあるかな、こっちにあるか。最後にですね、お気に入りのこのオレンジの万年筆でちょっとタイトルを書きたいと思います。バリ島ですね。このオレンジ本当に綺麗ですよね。気に入っています。そしてこちらはスパアリラ。本当すごいですよね。このハーブをこう積んで、そしてポットをこう、あ、これすごいですね。フォーク立てにしてますね、ここ。めちゃくちゃおしゃれ。はい。ますますこのノートが気に入りました。こうしてですね、まあ、本当に、300円のノートがですね、どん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 気に入るアイテムになります。それもですね、やはりその育てるという、一つのキーワードかと思いますね。まあ、物というものは、もう何年後経ってですね、まあ、愛着がどんどん湧いていく、それなりにその質感が変わっていく、色味が変わっていくというのも大切ですけども、その中身ですね、中身をどう育てるか、自分のお気に入りにするかっていうのが、まあ、この手帳から学んだことです。皆さんもぜひやってみてください。結構楽しいです。もしこの動画が良かったらいいねボタン、チャンネル登録もお願いします。ではまた次の動画でお会いしましょう。